こんにちは、みさきです。渡辺です。はい、今日も始まりました、みさきの部屋です。はいはい、はい、今日は、ハーフアップをやってみました。はい、はいはい、結構街中で見る、ハーフアップの女子たち、すごい可愛いんですけど、やっぱりゴムが見えてるんですよね。ちょっと残念ですね。そうですね、はいはいはい、隠したいじゃないですか。はい、はい、なので今日はワンポイントで隠れる方法をやってみました。おお、すごいですね。拍手です。はいはい、やってみてほしいです。はい、はい、それでは動画スタート。ここからゴムが見えない裏技をしていきます。くるりんぱした状態からゴムを下に少しずらしていきます。ゴムの部分を押さえながらトップの部分を少しボリューム出します。サイドの髪の毛を耳後ろで分けていきます。両サイドの髪の毛を気持ち後ろに持ってきて外に1回転させて、ゴムの部分にサイドの髪の毛を上から交差させて下に巻きつけていきます。ゴムで結んでいきます。2つすべてまとめて結びます。結んだ毛先を2つに分けてギュッと縛ります。サイドの巻きつけた髪の毛を少しだけほぐしていきます。最後にヘアフックを使っていきます。フックの部分を下のゴムに引っ掛けていきます。こんな感じで完成です。少しだけやり方を変えるだけでゴム隠しがすごく簡単にできますので、よかったら参考にしてみてください。